こんにちは、マーチトラベルです。今回の動画は以前韓国のソウルで泊まった5つ星ホテルミレニアムヒルトンソウルの宿泊レビューになります。エグゼクティブルームやラウンジの様子、あとこの時半額で泊まることができましたので、そのあたりの情報もシェアさせていただきたいと思います。しました。10分かからないくらいで4900ウォン。手前OK。 うわ、なんかすごい高級ホテルだった。Zero. Okay. Thank you so much. すごい。いや、すごいね、ソウルタワー。すごいすごい。ああ、やっぱりソウルって言ったらソウルタワーが見えるところがね。人気だもんね。この城壁みたいなのも見えるし、すごいね。タワービュー。タワービュー。おお、すごい。やっぱり緑が目に入るのいいね。ソウル駅のごちゃっとした方面より。よかった、こっち側で嬉しい。あ、なんか新世界とかロッテとかが見える。わあ、すごいね。ひょー。素敵。エグゼクティブラウンジが19階と21階にあります。どういう違いがあるかわからないけど高い方に行ってみます。クリアなさったんですか？はい、初めてです。そうですか。今、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうお部屋があるので許してください。はい、はい。
アボカドのリップ、ガカモレ。アボカド？うん。おかわりしました。このソーセージ、味がすごく美味しかったです。あと、チャプチェもいいお味。ホテルからソウル駅にあるロテマートに向かいます。今ホテルの方がベルボーイさんが日本語が堪能で、行きは近いけど帰りは遠いってわざわざ教えてくれました。安心情報です。ホテル併設のセブンラックカジノに行ってみます。
もやがかかってます。いたので形がどうなのかなと思ったらちゃんと綺麗に焼けています。さすがです。
ありがとうございます。ここが大きい教会があるみたいですね。すごい素敵な雰囲気。でこの下が何だろう、プール、池、あ、鯉が泳いでる、何だろう、鯉が寄ってきた、意外と広い。のフロントでチェックアウトを済ませまして で結構皆さん日本語が喋れてびっくりしました。であとで美味しい、すごいマッシュルームエキス凝縮。
で、こちらのミレニアムヒルトンソウルなんですけれども、多分新しくはないと思うんですけど、敷地が広くてロビーも本当に開放的で広々しているんですよね。で、庭も緑が多くて歩いているだけでとっても気持ちのいい空間でした。で、立地もいいですし、あとカジノ隣接なので、カジノが好きな方にとってもね、最高なんじゃないかなと思います。で、この時半額で泊まることができたんですけど、どんな感じで予約をしたのかって言いますと、当時やっていたヒルトンの半額セールで購入しました。ご存知のない方のためにちょっとご紹介させていただきたいんですけど、ヒルトンの公式ホームページで時々セールをやっているんですね。で、この時には個人的にはこちらのホテルの他に、日本国内のホテルでも1箇所予約をしましたので、合計2箇所で半額で泊まることができました。で、しかも週末で、この時日本の連休だったんですけど、半額で泊まることができてとってもラッキーでした。で、この半額 50% オフっていう割引率はなかなかないかもしれないんですけど、つい最近もセールをやってましたよね。 30% オフのセールだったんですけど、買った方も多いんじゃないかなと思います。その時によって割引率や対象のエリアはいろいろなようなんですけれども、時々セールをやっていますので、まめにヒルトンの公式ホームページをチェックなさってみてはいかがでしょうか。ということで、今回の動画は以上になります。よろしければグッドボタン、チャンネル登録お願いします。それではまた次回もマーチトラベルの旅動画でお会いしましょう。